中島さん密着ということでよろしくお願いします。します。めっちゃ寝起きです。何時に起きたんですか？7時40分さっきじゃないですか。いつもこのぐらいギリギリなんですか？いや、ギリギリです。はい、早速なんですけど、はい、自己紹介簡単にお願いします。中島祐希、23歳、東淀川一番館で施設長補佐やってます。お願いします。今日緊張してますか？してますよ。してますよ。緊張しいのにダメなんですよ、こういうの。でも僕、噂で聞いたんですけど、はいはいはい、なんか施設長補佐になったから、はい、俺に密着つけてくれって社長に直談判したみたいな話聞いたんですけど、ちょっとだけいざ本番になったらああマジかってなるんですけど今日の一日の流れ的には午前中2卒の子たちの研修出て午後から現場行ってって感じです。ちなみに研修はどんなことやるんですか？研修は、まあ、座学の講義を自分が、まあ、まあ説明するっていう感じですね。現場では何するんですか？まあ普通に利用者さんに対してのサービスであったりとか、はい、まあ、食事対応とかっていうのをやっていくんですけど。ちなみに、はい、今23歳ってことは。そうですね、23ですね。入社してちょうど1年ぐらい。そうですね、ほんまに4月1日に2年1年経ったって感じですね。どうですか1年やってみて。まあ、社会人の難しさを思い出されましたね。考え方やったりとか、それこそ連絡の速さ一つでもやし、うん、やっぱ怒られることもめちゃくちゃ多いし、伸びしろを感じてます。いや、めっちゃ緊張する。変な目で見られるし、もう分かるっすもん、なんかもう周りからの目が。堂々としたら何も思わないです。いや、そうですね、僕は木村拓哉ぐらいで。そうそうだ、もうちょっと施設長補佐になって、はい、仕事内容って変わるんですか？仕事内容まではそこまで変わらないですね。周りからの見られ方とか、やっぱりこう入社してまだ1年でも周りからは入社した1年目の中島くんじゃなくて、はい、施設長補佐の中島くんで見られるんで。なるほど。そことかはめっちゃ変わりましたね。やっぱ同期を引っ張っていかなあかんっていうプレッシャーもあるし、はい、やっぱ今後入ってくる後輩を引っ張っていかなあかんっていうプレッシャーもあるし、はい、っていう感じですね。お疲れ。はい、おはようございます。おはようございます。おはよう。準備はどうですか？やばいです。まあもう、まあ後でやります。2つ、1、よろしくお願いします。よろしくお願いします。まあ、日々のバイタルサイン注意ポイント。プロの人はおむつつけてます。利用者さん、やりましょう。血圧、高血圧だめやな。SPO2、まあ、血中酸素濃度を測る機械なんだけど、まあ、はい、これ何するんですか？これね、普通に今から血圧測ったりとか、体温測ったりとか、こうサーチュレーションっていう、体のこの酸素濃度を確かめたりするのを、まあ、聞いたことはあっても、でもいざやったりとか、ちゃんとした測り方って分かってないと思うので、それを分かってもらって感じですね。ありがとうございました。ありがとうございました。中島さんの研修どうでしたか？いや、もうさすが面白かったです。さすが中島補佐でした。中島さんは好きですか？もう大好きですよ。もう尊敬する先輩の一人です。どんなとこ尊敬してますか？背が大きいところです。今からはどちらに？今からはちょっと原田さんと昼ご飯食べてそのまま店舗向かおうかなと思います。中島さんの研修どうですか？いや、頑張ったと思いますよ。彼なりに。じゃあ点数で言うと、点数で言うとよくて60点かな。よくて60点。今からは店舗に向かいます。なるほど。はい、ただ普通の通常業務。そうですね。施設到着しましたか？今からは何を？今からもう現場回していくって感じですかね。今日は明後日にちょっと書類提出しないといけなくて、はい、まあ、それをやりながらパーツさんのフォロー入ったりとかっていうところですかね、基本的には。なるほど。
なみに中島さんって日本福祉に入ったきっかけって何だったんですか？なんか周りとはちょっと違うんですけど、合同説明会とかああいうのじゃなくて、携帯で調べるマイナビで福祉の大学行ってたんで、まあとりあえず福祉系の仕事を何個か受けるかと思って受けたうちの一つが日本福祉やったっていう感じです。どこが決め手だったんですか？社長の厚さなんですかね。社長が今やろうとしていること、まあ言ったら介護業界を変えるとか、まあそういうこともやし、社長がこういう理想像の会社を作りたいみたいなとかっていうのをもう全てもう本気でこう伝えにくい。所詮面接来た学生にっていうところにやっぱり厚さを感じましたよね。なるほど。お茶を出してきます。今、お茶飲みたそうにしてるなみたいな感じだったんですか？なんか、そうですね、なんかを訴えてたんで。めっちゃ気配り。いや直接広いですね。そんなことないんでしょう。急に謙虚なんですか？日本福祉で介護やってて、どんな時にやりがい感じますか？自分入社が4月で、11月までその前回取った場所で働いてて、一回店舗移動をしてて、配属先変更で、でそこからまたここの店舗に配属になったっていう感じなんですけど、はい、まあ、たまたま近いっていうのがあって久しぶりに顔出しに行ったんですよ。そんなら僕がほんまに好きやった利用者さんが、まあ、認知症がめちゃくちゃ進んでて、入って顔合った瞬間に、そう、あんた誰やから始まって、まあ、僕の中でも結構それが衝撃的だったとか、認知症ってこう進むとか、まあ、よく言われてますけど、でもその人は、あんたと喧嘩したのを覚えてるみたいな、めっちゃ仲良かったよなみたいなことを急に言われて、そこでちょっと感動したというか、なるほど、でもなんだかんだ覚えてくれてるんだみたいな、あ、やっててよかったみたいな。覚えてくれてたんだみたいな。何してんの？中島さんがすごい頑張って働いてるって聞いたんで、取材しに来ました。中島さんどうですか？どこがええ？どこがええな？はい、そうです。そうですやけど。これから何されてますか？今からちょっと店舗のパーツさんと会議があるんで、まあ、そっち参加、1時間ほど参加して、そこからまた業務に戻ろうかなっていう感じですね。会議ってどんな内容なんですか？利用者さんのこととか、最近の担当業務とかの変更があったら、まあ、それをすると伝えるっていう感じです。中島さん主体で動く？まあ多分そうなりますね。なるほど、頑張ってください。お疲れ様です。先ほどの会議は終わりますか？一旦無事。次から何を？次からはとりあえず会議の内容をまとめて、まあ施設長の石田さんに提出して、でそこからはまたフリーの時間なんで、まあ、パーツさんもフォロー入りながら、まあ、自分の仕事さばいていくって感じですかね。ありがとうございます。次はちょっと利用者さんのおむつ交換に行こうかなと。中島さんって、はい、身長めっちゃ高いっすよ。よく言われますね。何センチですか？自分189です。189ですか？スポーツとかやってたんですか？スポーツはバスケットボール。ああ、バスケやってました。スポーツやったなんか最後に役立ったな的なエピソードありますか？どう頑張ってもヘルニアとかそういう知識系あるよねって言われて。そう。山崎さん、どこ出身ですか？どこの出身ですか？岡山県、美声、美しいな、美声の声、わかるかな？わかんない。これ以上言いようがねえ。言いようがねえか。施設関係報告。わかんねえ。中島さんって利用者さんとのコミュニケーションうまいっすよ。うまいっすか？はい。中島さんなりに心がけてることとかってあるんですか？心がけてること？僕なんかちょこちょこ利用者さんに言われるのは、もっと友達みたいな感じで話してほしいねみたいなとか、みたいなニュアンスのことはちょこちょこ言われるしね。その方によって変わってるんですか？いや、まあそんなこともないし、結構あると思うけど。
しいんで。じゃあコミュニケーションの基本としては別に何なくみたいな感じですか。まああんまり。逆になんかこれうまくいかないなみたいななんかあったりします。なんかおむつ交換とか入浴解除とかっていうのは別に全然まあできるんですけど、それ以外のところですかね僕は。ああというと、ね、自分の意見を言うようにした方がいいとか、お前は何も考えてないのかっていうよく言われるんですけど、なんか僕の中では考えてるのを考えてるけど言えなかったりとか、言うまでに話が終わってしまってあーとかっていうのは結構あるというかっていうのがあって、まあそういうところとかですかね。そういうところが今一番苦戦してますね。自分から何かを発信するっていうところ。割と怒られることとかもあるんですか。怒りますね。めちゃくちゃ怒られます。そうなんですか。めちゃくちゃ怒られますよ。怒られとか注意というか指導というかなんていうかちゃんと言われます。あ、なるほど。やめてみたいな。いや、やめてはないですね。休みてだからたまにありますよ、それやっぱ結構。もうやっぱり続けてる理由みたいなのって。千葉はなんか僕、去年の宿泊研修、自分たちの時も、はい、の時すごい上脇さんにお世話になって、まあ、そこからずっと上脇さんと一緒に働きますと、働きたいですずっと言い続けて1年間やってきてっていうところで、こう僕が変な辞め方したりとか、まあ、辞めたいですっていうのはまだ言われへんかなみたいな。もし仮に思ったとしても、まだ施設長にもらってないし、所詮補佐なんで、やっぱ施設長、せめて施設長にならないっていうところはありますよね。なるほど。どうか中島さんの働きぶりどうですか。そうやな、 B 級かな。B 級、すいません、もっと頑張ります。 B 級だそうですみたいです。まあこれからもっと頑張っていかなあかんなっていう感じです。中島さんって介護系の学校出身ですか。そうです。実際福祉系の大学から就職して、なんか全然思ってたのと違うなってところとかありますか。大体福祉系の大学って、まあ、社会福祉士を取りましょうとか、まあ、精神保健福祉士を取りましょうみたいなための勉強をするんだけど、いざまあ現場出たら、アルツハイマー認知症はこういうのですって言われてるけど、現場出たら全然違う症状があったりとか、介護とかそういうのやりたいと思って現場行ったものの、まあ話聞いてたりしたらしんどそうっていうのがあって、やっぱりどうかなとかって思う人もいっぱいおるやろうけど、そんないざ現場行ったらあんまりそうでもないし、おむつ交換とか入浴介助とかっていう、まあ、人のそういうものを見たりする時もあるけど、まあ、それ以上に結構利用者さんと話すのが楽しかったりとか、まあ、働いてみたら分かります、僕のこの言ってるのが。あんまりなんか思ってるよりそんな汚いもんちゃうし、思ってるより楽しいしっていうのは分かるんで。ちなみに今何されてるんですか。まあ夕食前の誘導って感じですね。居室からリビングで一人で来れない方とかを、まあ、僕らが手伝ってあげて一緒にリビングに行くっていう感じです。あと35分後はい、みかんですか。はい、わかりました。はい。今何の電話だったんですか。最近ご飯あんまり食べてない業者さんが、ゼリーならちょっと食べれるかもってことで持ってきてくれ。あ、なるほど。ゼリー食べようか。ちょっとこれ、ね、喉詰まりやすいから気をつけて食べてくださいね。まあ一応持ってったらいいんじゃないかな。ズバリ聞くんですけど、働いてる同年代と比べて給料ですか。え、給料の話ですか。いい方だと思いますか。社会人1年目ですか。はい。いや、まあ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 、多分僕の方が普通にもらってるとは思いますよ。まあ1月から補佐の給料待ってるから、ボーナス含めてとか。1年目ですか。いやと思いますよ。そんなもんやと思いますよ。夢あります。夢はありますね。あると思いますよ。ちなみにお金の使い道ってどこですか。お金の使い道ですか。貯金する派ですか。いや、貯金しようと思う派です。
どういうことですかそれは。いや、しようと思うんですけど、できない。どこにお金が飛んでるんですかね。わかんないっすね、マジで。マジでわかんないっす。今からは、夕食対応していきます。夕食は終わりですか。いや、まだ終わりじゃないんですよ。服薬が辛いほど残ってるんで、ちょっとそれ今からちょっと利用者さんに飲んでもらうのと、教室でご飯食べてもらった人の配膳、じゃあ下膳をちょっとしたい。疲れてますか。あ、ぼちぼちぐらいですかね。お疲れ様です。お疲れ様です。お疲れ様です。終了っすか。今日は終わりですね。お疲れ。ちなみにこの後、この後はまあ一旦石田さんと解散して、そのまままた再合流してご飯行くっていう感じですね。なるほど。今1年はい日本福祉で働いてきて、どういう人が中島さんみたいにすぐに昇格できるような人なんですかね。まあシンプルによく社長も言ってる、愚直に頑張るですよね。変に人のことをバカにしたりとか、あいつより俺のが上やからとか、周りの評価をわずっとこう下げたりするような、そういう人は、まあ、正直この会社は合わないかなっていうのはある中で、やっぱどれだけもういつでも全身全霊で頑張れるかっていうところだと思いますね。なるほど。最後なんですけど、はい、中島さんを動かす原動力というのは何ですか。まあ一番大きいのはやっぱ施設長になったりとか課長次長になって、やっぱお父さんお母さんとかおじいちゃんおばあちゃんにいいご飯食べさせてあげたりとか、お金に心配せずとも、まあ僕が稼いでるんで好きなようにしてくれていいよって言ってあげれるような周りのためですね。今日一日ありがとうございました。お疲れ様です。お疲れ様でした。お疲れ様です。